鼻がムズムズするくしゃみの正体とは、突然鼻がムズムズして出てくるくしゃみでもあれ、そもそも何のために起こるか知っていますか？くしゃみは異物を体の外に追い出すための防御反応なんです。ホコリや花粉、ウイルスなどが鼻の粘膜に触れると神経が刺激されてこれはいらないと脳が判断します。その結果、腹筋や胸の筋肉を一気に使って空気を秒速数十メートルという勢いで吹き出すのがくしゃみ。この勢いで異物を一掃しようとしているんですね。ちなみにくしゃみは光を見ても出る人がいるなど意外と複雑な仕組みも含まれています。つまりくしゃみはただの反射じゃなくて体を守るために全力で放たれる防御の一撃なんです。ちょっと派手でもありがたい体の働きなんですね。